戦場のお掃除を始めさせていただきます。大主教様、ご指示の通りにハイヘビさんに接触しました。ならば用済みだ。後始末はしました。一つだけ気になること。今君もヘビの目の中に入った。ハイヘビはヨルムンガンドが天球士に置いた代理人だ。まさか偽情報ですか？混乱させるための餌だったのでしょうか？ヨルムンガンドのことは僕が処理する。君が気にする必要はない。情報の真偽はともかく、ハイヘビが死ぬことで手がかりが途絶え、テレサはさらに警戒を深めたはずだ。手詰まりになったが用意はあるんだろうね。はい、大主教様、これこそが私の欲しかった結果です。ハイヘビさんが持っていた電子機器は全て彼の体内のバイオリックの認証がなければ起動できません。一つずつ試す時間もなければ強制解除できる手立てもありません。ですので、ひとまずはバイオリックと電子機器を持ち去ることで、裏切り者たちが死体から情報を得る可能性を断ちました。空の律者の行方の手がかりですが、これだけ重要な情報ならバックアップされているはずです。長い間潜伏されて危険を冒してまで出てきたのですから、手ぶらで帰れるはずがありません。ですからバイオリックを持ち去るとき、あるものを置いてきました。それはハイヘビさんの手首の内側にあった。極東支部の裏切り者の中にはトップレベルのハッカーが、ブローニャ在地区さんがいます。彼女ならハイヘビさんの拠点へ行き、システムをハックして情報を取り出そうとするかもしれません。私が残したプレゼントがあれば容易にできましょう。彼女がこの誘惑に抗えるとは思えません。裏切り者たちがハイヘビさんの拠点に入り、守りをすべて片付け、システムをハックして情報を見つけたとき手を出します。計画がうまくいけば、空の律者の行方が見つかるだけでなく、裏切り者たちも一網打尽にできます。素晴らしい推論だ。だが推論に過ぎない。テレサは、ご安心ください。ハイヘビさんの拠点の近くに潜み、彼女たちが罠にかかるのをお待ちします。ご用でしょうか？かしこまりました。よっ招かれざるお客様ですね。気候が多いですね。鉄くずだらけで耐えられません。戦場のお掃除を終えました。次のご指示をどうぞ。ブローナ、作戦地点に。ブローニャはハイヘビの識別チップを使い、パトロール機構をダウンさせました。ハイヘビは一体何者なの？ただの情報屋にこれだけの機構を養えるのかしら。照準装置直下管理発射、射撃開始。ファイヤーファイヤー、射撃開始。ファイヤー、射撃開始。ファイヤー。敵へ発見できず。
ここは比較的安全です。しばらく邪魔は入らないでしょう。その間私とメイで警戒に当たるわね。執行命令なし。ブローニャ、警戒モードに移行。執行命令なし。ブローニャ、警戒モードに移行。艦長発射。射撃開始。射撃開始。ファイヤー。発射。ファイヤー。開始。ファイヤー発射。射撃開始。射撃開始。ファイヤー射撃開始。ファイヤーファイヤー射撃開始。ファイヤーファイヤー発射。ファイヤーファイヤーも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 ファイヤーファイヤーもファイヤー。敵へ発見できず。目標ファイヤは、天球史のネット上の情報を全て保存しているようです。そして驚くべきことに、全くキアナに関する情報はあるの？あるかもしれませんが、見つけるのには数日かかります。全て持ち去るのは不可能です。膨大な量のデータを移す方がもっと時間がかかります。他に方法はないの？情報屋が盗み取った情報を選別しないのも不思議です。これが欲しかった情報ならいざ知らず。まさか。調べてみます。はあ、やはり全てのデータが同じポートを通っています。ハイヘビは想像を超えた情報処理ツールを持っています。正確に言うとツールではなくサイボーグですが。サイボーグ？ハイヘビさんのように機械を移植した人のこと？はい。しかしこのサイボーグの改造は少し狂っています。まさか。彼女は脳を量子コンピューターと接続したことで驚異的な計算力を手に入れました。確かに天球史のネットを監視して得られた情報を選別する必要はないですね。サイボーグにしてみれば、主の要求通りに情報を選別するのは一瞬で終わりますから。監視システムによれば、彼女はまだこの拠点にいます。待ってください。移動を始めたようです。行くわよ。キアナを見つけられるか彼女にかかっているわ。執行命令なし。ブローニャ、警戒モードに移行。無条件射殺許可確認。射撃開始。ファイヤー。えい。ごめんなさい。私たちの友達を見つけるには、あなた。お子ちゃまに答えている暇はない。保護者を連れてきなさい。お子ちゃま？あんたね、失礼ね。私は。学園長、怒っている場合じゃないですよ。分かっているわよ。でもこの子が。ごめんなさいね。ハイヘビさんが不幸に遭われたの。私たちはもともと彼と取引をする予定だった。守る。私を守っていた機構を全部壊しといて、
私たちは友達を探してるの。言ったはず。質問は有料。現金、カード、電子マネーは楽ちんだよ。ここには長時間とどまれません。ブローニャが試してみます。とりあえずこれで支払いをしましょう。一緒に来てください。執行命令なし。ブローニャ警戒モードに移行。敵全員沈黙。これより帰還。信頼していただきありがとうございます。今こそ風を起こす時です。優秀ですか、メイさん。正々堂々ではありませんね。正々堂々、あなたの口から聞けるだなんて皮肉だわ。あなたたちがキアナちゃんにしたことに比べればこれくらい。わかりませんね。どうして私が来るのがわかったのですか。ハイヘビさんの拠点には侵入された痕跡がなかった。私たちが一歩先に到着したようだけど、犯人はどうして認証用のバイオリックを持ち去りながらも行動に移らないのか。可能性は2つ。犯人は手がかりが途切れたと思い帰った。もしくはハイヘビさんの電子機器を解読するだけの力がなく、漁夫の利を得ようとチャンスを待っている。私たちが見つけたバイオチップはあなたがわざと残していったものでしょ。私たちの情報を見つけやすいようにと。さすがの推理です。テレサ様はどこです。来られないのですか。もしかして探し物が見つかったから。あ、時間稼ぎ。自分の力を過信しているようね。目標が姿。今こそ風を起こす時です。よっ。あなたが今日まで来られたのはジェムの力だと思っていましたが、ジェムがなくなってもお強いのですね。驚き。大司教様が極東支部を気になさる理由が分かりました。どんなピンチに追い込まれてもあなたたちは予想外の一歩を踏み出してみせる。今までの私は律者の殻の中で怖がりながらもその力を頼っていた。ヒアナちゃんを失って初めて本当の自分がいかにちっぽけなのかが分かった。もう隠れたりなんてしない。ヒアナちゃんは私が守る。ご安心。今こそ風を起こす時です。強がっても無意味ですよ。約束を果たす力がなければもがいてもただ悲劇を招くだけです。メイ、早く戻ってちょうだい。休息が一番。お待たせいたしました。私が守るわ。ハイド&シーク。あのね、私たちは強盗じゃないのよ。なら解放しろ。それはできないの。誘拐犯。違うわよ。あたくしたちはいい人なの。もう耐えられないわ。ブローニャ、こいつを早く何とかして。
学園長は長い間教育に携わってきたのに子供の扱いに慣れていないのですね。何が言いたいのよ。普通の女の子しか教えたことないわよ。こんな特殊ケースは初めてなの。もういいでしょ。ブローニャの方が機械得意でしょ。機械。学園長、言ってはいけないことを言いましたね。え？あなたのお名前は？機械に名前は必要ない。ごめんなさい、私が悪かったわ。謝る必要はない。私は確かに機械だ。機械は機種名とコードさえあればいい。名前は必要ない。私の、あなたを改造したのはハイヘビなの？ひどいことをされたわね。ひどい？いや、主は私を、私たちを助けてくれた。何もしていない人間の方が珍しい。この都市ではみんな体に崩壊エネルギーの濃度を制御する機械を入れる手術を。いつ手術を受けたの？昔のことはあまり覚えていない。私も侵食されて頭がとても痛かった。彼らは私に選べと言った。死ぬか、それとも生きるために実験を受けるか、どちらを選べばいいか。私は脳を切開され、壊れた部分を取り除かれて、それから頭は軽くなり回転が。生活もまた取引だよ。生き延びたのだから恩を返すために私はネットに接続して。そうなの。あなたも4ヶ月前に起きた大崩壊の被害者だったのね。私も友達をあの大崩壊に奪われたの。私は周りのみんなを守りたくてヴァルキリーになったの。守ると誓ったのに、ヴァルキリーになった私はみんなを守れなかった。キアナも守ってあげられなかった。彼女たちはお前のことを学園長と呼ぶ。そんな感じよ。な、写真の子もお前の生徒か？そうよ。彼女は私の一番大事な生徒よ。私もそうしたいが、主の権限がないと情報のアウトプットはできない。悪い。そうなのね。学園長、気候の群れがこちらに向かってきています。警戒を怠らないで。早く出てきなさい。出ないと全部壊しちゃうわよ。第1話が終焉を迎え、殺用ロボットに犯罪者と判断されているからかもしれません。いいえ、気候のモデルがバラバラよ。学園長、ハイヘビさんを殺害した犯人が姿を現しました。リタ・ロスバイセ。厄介な時に面倒くさいやつに目をつけられたわね。すみません、これ以上足止めできません。いいのよ、相手はS級ヴァルキリー。あなたが無事だっただけで十分よ。私は大丈夫です。そちらはどうですか？キアナちゃんの行方は聞き出せましたか？進展がない上に気候の群れに囲まれたわ。すぐに戻ります。待ってください。メイ姉様の走行に異なる2つの位置信号が確認されました。わかったわ。テ
信頼していただきありがとうございます。大司教様、裏切り者たちと接触しました。現れたのはライデン・メイさんだけです。その程度のことは報告しなくていい。君がうまく処理できると信じている。コンピューターに残っていた彼女たちの検索履歴を調べましたが、ハイヘビさんは量子コンピューターを移植した人間を使い、ネット上のデータの選別と発掘、価値のある情報を手に入れていたようです。空の律者の行方の手がかりはその人型ロボットの脳に隠されているはずです。人と機械を融合した改造か。まさかすでに脳の量子演算まで進んでいるとは。人型ロボットは連れ戻せ。かしこまりました。いや、人型ロボットだけでは意味がない。最大限利用しないとな。それの最高権限も見つけるのだ。人型ロボットがテレサ様の手に渡り連れ戻せないときはいかがいたしますか。そのときは何としても破壊しろ。敵が恐怖するものを与え、敵が欲しているものは何も残すな。かしこまりました。それと市外で気候の群れがコントロールを失い暴走しているという情報が入った。ことを大きくするな。お任せください。全ては私の手中にあります。ならば好きなようにやるといい。必要なサポートはする。おかしいですね。メイさんは遠回りしながら移動を続けています。どうやら追跡装置のことは知られてしまったようですね。あら、気候が暴動を？偶然でしょうか。それなら手は一つだけです。招かれざるお客様ですね。よっ、はっ、今こそ風を起こす時です。よっ、せーはっ、よっ、代わりに他か、今こそ風を起こす時です。かしこまりました。戦場のお掃除を終えました。次のご指示をどうぞ。信頼していただきありがとうございます。大司教様、裏切り者たちと接触しました。現れたのはライデン・メイさんだけです。テレサ様と招かれざるお客様です。今こそ風を起こす時です。よっ、せーはっ、よっ、はっ、ひとつはっ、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 代わりに保管しておきますね。今こそ風を起こす時です。代わりに保管しておきますね。戦場のお掃除を終えました。次のご指示。テレサさん、情報の取引は順調に進んでいるかね。何とも言えないわ。情報を持っている子を連れてくることはできたけど、これも科学的な挑戦と言えるわよね。子供、違うわよ、そんなのじゃないわよ。とりあえず飛行船の手配を早くお願いね。わかった、すでに座標に飛行船を送った。お前たちの対話は聞こえた。学園長、悪い。私は一緒に行かない。私たちはただあなたから重要な情報をもらいたいだけなの。道具を傷つけることはできないよ。主の命令がなければ
道具はどでもハイヘビは死んだのよ。主が死んだとしてもこの都市は世界で一番安全な場所だ。崩壊を前に絶対に安全な都市なんて存在し、キアナが見つかれば大崩壊を終わらせられるのよ。大崩壊を終わらせる。ネット上には数えきれないほどの情報がある。全ては人類が残した記録であり、崩壊はいつ終わるのか。私も自分に聞いたことがある。選別、分析、演算。見えない未来に価値はない。人類がすることに全く意味がないのと同じ。そうかしら。たとえ私たちのすることに意味がなくても、キアナを見つけても大崩壊を終わらせられなくても、それでもキアナを家に連れて帰って一緒に世界の最後を迎えるわ。キアナを連れて帰る、それ自体に意味があるんだから。悪い学園長、お前には理解できないだろうけど、私は天球史から離れられないのだ。来たか。私が呼んだ。もし本当に私が必要なら、それなら。学園長、人型ロボットがこの都市のネットに接続している全ての機構を乗っ取りました。やめなさい。もう時間がありません。これだけ大ごとになればリタに感づかれます。ブローニャが彼女の最高権限を取得して信号を切断してみます。ハイヘビのチップがあればできるはずです。分かったわ。メイを呼び戻すわね。もう少し人がいればピクニックができるわね。制裁よ。権限にはもう一つバイオ認証が必要です。お邪魔してすみません。お子様のお世話でしたらやはりメイドが適任かと。リタ・ロスバイス、戦場のお掃除を始めさせていただきます。お探しのものはこれでしょうか。それはハイヘビのバイオニックアイ。最高権限認証完了。リタロスバイス、最高権限をいただきます。命令します。データアップロード、全セルフデストラクト。やめなさい。私が守るわ。
リタ・ロスバイセ、報告します。人型ロボットが壊れてしまったのは残念だが、少なくとも君は最重要任務を完了した。任務上必要であれば、天命を邪魔するものは全て。それでいい。失礼いたします。人には二つの手があります。一つは奪うために、一つは与えるためにあるのです。